メニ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 600。このコーナーは鹿児島県の高校の英語教材としておなじみ英作基本文例600、通称600選、こちらをリスペクトしてやまない我々が番組オリジナルの文例や日常会話、ことわざなどを英語の先生の資格を持っている上友ちゃんが英語で、そして私タクオッピーが鹿児島弁に訳してご紹介します。国際食豊かに、かつローカル食、ふるさとたっぷりに楽しんでいただくコーナーです。ラジオの前の皆さんも私たちと一緒に声に出して楽しんでください。今日の文例もですね、日常でよく使う文章です。はい、では今日の文例、私は嘘をついたので妻に叱られました。I was scolded by my wife for lying. I was scolded by my wife for lying. カゴンマ弁で。あたいな、嘘を言ったもんじゃって、うっかたせちんびりがられました。あたいな、嘘を言ったもんじゃって、うっかたせちんびりがられました。よーし、解説しよう。はい。はい、こういう経験あるという方も多いのではないでしょうか。私は真実一郎ですからね、はい、あの正直君って言われてる、ミスターオネスティと言われた男ですからね。ミスターオネスティですよ、はい、あ、もうですよ、こんなことは一度もございませんけどもね。ないですか、はい。ま、ではね、ま、あるよって方も、いるかもね、よくあの山芋のコーナーに、あ、いるわ、ね、いらっしゃいますけれども、私を同じ目で見ないでほしいミスターオネスティですからね、では英語の解説からいきますね。スコールド、うん、スコールド、 S-C-O-L-D、はい、うん、スコールドは叱るという意味なんですけれども、はい、これとても強い言葉なので、うん、まあ、日常生活では実はあまり出てこないんですよね。あ、もう激怒、激おこぷんぷん丸ですか。激おこぷんぷん丸、まあ、例えば親が子供にこう厳しく叱ったり、うん、結構こうパワーバランスがある場合に使われるんですよ。はあ、はあ、はあ。この番組ではよく奥様にね、叱られるという男性リスナーが、まあ、多い印象を受けているので。そうですね、まあ、おむすびマンを筆頭にですね、そうなんです、はい、ですね、で、この例文にしました。あ、あの共済家のカリスマおむすび版を筆頭に、はい、そういう方のために作ったわけですね。そうです、そうです、うん、まあ、スコールドを使わない場合は、例えば言える、叫ぶ、叫んで怒るとか、そういうふうな英語に変えることもできます。なるほど、なるほど。で、今回スコールド A for B で、うん、B を理由に A を叱るという意味があるんですね。じゃあ B がこの場合ライングになるわけですね。はい、そうなんです。で、 A が My Wife、 A が My Wife、うん、で、今回私は嘘をついて妻に叱られた側なので、 I was scolded で叱られるという受動態になるんですね、うんうん、で、嘘っていうのは Lie ですね、うん、で、嘘をつくっていう動詞になると Lying、うん、ING がつきます。ということで、今回は I was scolded by my wife for lyingとなるわけです。なるほど、はい、ではラジオの前の皆さんもご一緒に、 I was scolded by my wife for lying. I was scolded by my wife for lying. Very good. なんでこんな舌が回らないんでしょうね唇も動かないしね。これは練習です。英語になると急に唇がなんか固まるんですよね。日本語ではなかなか使わないね、うん、唇だったり舌の使い方ですもんね。なんですよ。さあ、続きましてはカゴンマ弁です。はい。あたいな、嘘を言ったもんじゃってうっかたせちんびりがられました。うわ、これもですね、先ほど上友さんが言われたようにやっぱり強めに作ってみました、はい、だいぶ怒られた。そうなんです、強く。あたいな、私はですね、はい、で、嘘を言ったもんじゃって、言ったもん、ひった、ひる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 っていうのはですね、鹿児島弁でひるっていうのは、まあ極端な話、もう3つしか使いません。はい。話すという意味なんですけど、はい、話すでもですね、ちょっと良くない話、嘘をひるですね。はい。へをひる。はあ。くそをひる。うわあ、うん。この3ひるです。3ひる。ひる3ひる。基本もこの3つだけと言ってもいいでしょうね。ちょっとお下品な時に使う、お下品というか、まあ芳しくない時に嘘を昼ですね、3昼で覚えておいてください。はい。
先週ゴロの時に、はい、何々するものでゴロって言った時にも嘘ひいゴロっていう、おお、よかぶいゴロと一緒で、よかぶいゴロ、けすいゴロ、嘘ひいゴロ、そう、嘘をひる、とんでもねえやつが嘘ひいゴロになるわけですね。はあ、ということです。そうです、はい、で嘘をひったもんじゃって、じゃってというのはだからという意味です。ほう、はい、だから鹿児島弁でこれもまた特殊な文法なんですけど、だからよって言うじゃないですか。うん、はい、言いますね。これも鹿児島だけじゃないですか。はい、だからよ、これラジオ聞いててこれから県外に出ようという皆さんね、県外に行ってだからよって言っても何がっていう話になります。ほう、だからだからよは使わないでほしいんですけど、このじゃってを基本にすると上級試合になるとだからよがじゃってよ、じゃってよに変わるわけですね。へー、うーん、なんですね。でその後うっかた、妻のことを鹿児島弁ではうっかたと言います。うっかた、うちの方でうっかたと言います。あ、うちの方、うちの方でうっかた。へー、そしてその後ちんびり、これはですね元の文面に私は嘘をついたので妻に叱られました、ここには何も関係ないんですけど、ちんびりっていうのはですね、もう本気でさっきの激しく怒ると一緒ですね、はい、がちんびり、ちんびり、ちんびりかられました。でちんびりっていうのもですね、激しくっていう意味なんですけど、ちんびりも使われるのはほぼ怒られるとき、怒るか怒られるときにちんびりがいたくったとか、ちんびりがられたぐらいしかないですよね。ちんびりがられました、ちんびり。だからちんびりの時は、ね、本当にただちんびりって上っ面で言うことはまずないんです。ちんびりの時はもう思いを込めてちんびりがられました、うん、顔から作るんですね。ちんびり、ちんびりがられました、ちんびりがいたくった、はい、ちんびりはこう素で言うことないです。あ、全く登場することない、思いを込めて言えばいいんですね。うもう腹の底からですね、はい、丹田からですね怒りを湧き上げるぐらいの感じで、ちんびり、ちんびりで、ガラレもした、ガラレはガル、ガル、ガルがですね叱る、うん、が縮まってガルになってるんですね。はあ、受動体なのでガラレもしたですね、はい、激おこぷんぷん丸、うん、そうなんですね、X で来てますけど、そういうことなんですね。チンビリは激おこぷんぷん丸です。はあ、うん、だからうっかたから激おこぷんぷん丸、ガラレもしたという意味ですね。質問来てます。はい、チンガラと一緒ですか。ニュアンスはチンガラと一緒なんですよ、うん、でもチンガラはいろんなので使えるんですよね、はい、チンガラやられたとか、チンガラ焼いた食ったとか言うけど、そこ昨日笹田さんと話したんですよ、うん、LINE のやり取りで、はい、ああごめんなさい、宮城武子さんとやり取りしたんでした宮城武子さんに聞いたんですけど、はい、チンガラとは若干ニュアンスが違うんじゃないかという話になって、うん、チンガラはいろんな意味で使うけど、チンビリはもう怒る怒られるの時しか使わないんじゃないですかねっていう、お、怒る怒られるの時限定でも使う言葉、うん、の怒る怒られるのなんか増幅語というか誇張表現するのがなんじゃないかなという話、でこの場合ガラレもしたというのはもう丁寧語ですね。怒られました、怒られました、本当に反省してるんですよ。逆に逆切れした場合は、はい、ガラレたがサーロってなるわけですね。なんて言いました今、ガラレ、チンビリガラレたがサーロ、ガラレたがサーロ、はい、サーロは何なんでしょうね。ガラレたがサーロ、なんか最後につけるんですよ、まあ、あまり良くない顔してもらえるんですけど、サーロって、ね、やったがサーロって、サーロサーロってサーロサーロサーロ、すみませんサーロじゃないです、サーロサーロサーロサアロサアロサーロサーロ、違う違う、下唇をですね、はい、ロの時にもこう巻くような感じで、ロ巻くんですか、サーロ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 、チンガラガレタ食いましたサーロ難しい、そうなんですね。だから心より反省してる場合はチンビリガラレました、はい、逆切れの場合はチンビリガラレタがサーロになる、はあ、まあその時の状態でいろいろ違うという意味でございますね。はい、はい、よろしいですか、ラジオの前の皆様ご一緒に、はい、じゃあ今回はしっかり反省してるバージョン丁寧語でいきますね。はい、あたいな嘘をひったもんじゃってうっかたせちんびりがられました、あたいな嘘をひったもんじゃってうっかたせちんびりがられました、そいじゃが
そして今週からメニメニ600のポッドキャストは1週間後に更新します。更新まではラジコのタイムフリーでお楽しみください。以上メニメニ600でした。来週もお楽しみに。 Very good!